じゃあ、おめでとうございます。戸郷投手ノーヒットノーラン、素晴らしい投球でした。舞台は甲子園ということでですね、まあ、阪神、巨人の10回戦、相手ピッチャー及川投手との投げ合いだったんですけども、9回を見事ノーヒットノーランで1対0、勝ちました。立ち上がりからですね、見てるとこうフライアウトがすごく多かったんですよね。だからスピンがものすごく効いてて、あ、ボールもいってるなっていう感じがしました。まあ、前回の投球と、いろいろ比べてみると、前回はなんかこうすごく丁寧に丁寧にっていう、気持ちがあったんでしょうけども、今日はなんかすごく大胆で、すごく打者を追い込んでいったというか、気持ち精神的にも追い込んでいってるなというような、そういう投球が見れました。まあ、それと左バッターに特にですけども、外からのスライダー、これがなんか一瞬抜ける感じがテレビでも分かっていて、阪神の左バッターたちがやっぱ見るんですよね。それも精度よくコントロール決まるんで、なかなかやっぱりあのボールは打ちに行けないし、打ったところでファウルだろうなっていうのがすごくこう見てても分かるぐらい、なんかすごくバッターは嫌なボールになったんじゃないかなっていうような、そんな気がします。それと、9回しっかり投げ切ったんですけども、一番どうかなと思ったのが、3回2アウトから、及川のピッチャー前三塁側にポテポテって転がったんですけども、その打球の処理、まあ、結局ギリギリになって、ボールがちょっとそれたために、ピッチャーのエラーになったんですね。これのその公式記録員がどうなのかなっていう、まあ、エラーになったからも当然、ノーヒットノーランになったわけですけども、あれが野手が打ってたらどうだったのかな、ピッチャーだからエラーになったのかなとか、まあ、いろいろ考えますけども、でもこうなってみると、あそこのエラーじゃなければ、あれが内野安打にもしなってれば、まあ、1安打完封というようなことにもなってたし、いやー、一つの記録員がつける記録っていうのも大きい、ことになるんだなっていうのをね、こう9回ゲームセットがかかった時に、まあ、すごく思いましたね。で、舞台が甲子園ということで、まあ、圧倒的にその阪神ファンが多い中で、まあ、完全アウェーですよね。まあ、その中で、やったというはすごいなっていう、あの精神力というか、まあ、戸郷投手も言ってました、6回終わってからちょっと意識をしたと。で、あと9人、あと9つを取れればノーヒットノーランができる。で、その中で杉内コーチがそれまでこう来てたんだけども来なくなったと。やっぱりいらんこと言わない方が、また言ってプレッシャーになるような言葉はやっぱこう選んでもどれがプレッシャーになるかっていうのも分からないし、まあ行かなかったんだと思うんですけども、まあ周りも誰も戸郷には言わなかったということだったんですけども、やっぱりこう経験あるけども、なんかこう触れないというか言えないというか、でちょっとピンチでちょっとおかしいなと思ってマウンド行くのもためらうというか、まあそのぐらい周りも神経を使ってくるし、でも戸郷の投球見てると、その9つって言った時からまたエンジンがね、まあ、7回ぐらいからエンジンがかかってきたし、まあ一番難しい9回に入って、まあ相手バッター木浪から始まって、木浪に対してやっぱり意識はしたんでしょうね。この日初めてのフォアボールをこう与えるわけですけども、木浪も冷静に、低めのボールを見極めて一塁に出たと。で、我々も見てて、ああこれ大丈夫かなっていう。ただ岡田監督の動きもベンチから飛び出してきて、ファーストランナー上田海、ね、バッター終わった、ひょっとしたら単独で生かす、もう一か八かで生かすのか、それとも小幡だからバントをさせるのかっていうところで、まあもう、まあまあ 90% ぐらいバントだったんですけども、まあバントやらしたと。で、1、2球目はで、こう失敗をして、
まあ追い込まれるんだけども、まあ2ストライク目をこうやった時に一塁線に転がるんですよね。で一塁線に転がってライン際を転がっていって、まあファールになるなという打球でもちょっと心配だったのは、なんかこうスパイクの後でうちにパッと戻ってくる時があるんですよね。あれ取らなかったら悩んだになっちゃうよと思いながら、まあ切れて岸田が取ったんですけども、まああれもなんか際どかったなっていうようなことも思うし、あとは小畑も相当緊張してたし、まあ戸郷はもちろんね緊張はしてるんでしょうけども、まあスリーバントを決められたと。でまあ阪神の、まあ、強みでもある下位打線から一番上位につながったというところがすごく嫌だったし、まあ阪神からするとやっぱりすごい最大のチャンスだったですよね。近本中野というところに回ってくるんで、でその近本、まあ初球から振りにかかったけども、まあでもバッテリーが冷静だったなと思うのは、やっぱこういうチャンスで初球から振りにかかってくるというところで、まあ落ちるフォークボールをまあ選択をして、まあ、それを振らしてるという、だからそのプレッシャーをかかりながらでもすごく冷静に、それと左バッターということもあって、まあ、先ほども言ったように外からのスライダーを外にきっちり精度よく決めるというね、まあ、そういう冷静さが最後まであったなという感じがします。まあ、結果的には近本のあたり、まあ、惜しかったですよね。ファーストライナーで打ち取られる、でランナー動けずということで、でバッター中野で、中野も三振しないバッターだし、前に飛ばされると嫌だなっていうような、まあ、感じでは見てました。で、まあ、初球やっぱり変化球で中野も振りにかかってて、で空振りを取れたという、まあ、こういうこともボールから入ってるんだけどもそれをこう振らしてるというところがやっぱ今日の戸郷の調子の良さを伺わさせたかなっていうような、そんな感じがまあするんですね。まあその中でまあ最後は外に落ちるシュート気味のフォーク、まあ一番左バッターとしては捉えにくい、また拾いにくい、そういうボールを投じてまあ三振でまあゲームセットになったと。あのヒットノーランを達成したという、まあしかしまあ記録はですね22年の今永以来、セリーグではね、でジャイアンツでは山口俊で、クライマックスシリーズで菅野とか、そういう人たちがやっぱノーヒットノーランをやってるみたいなんですけども、でも遡れば阪神巨人戦でやったっていうのは1930年代かなんかの沢村さんまで遡らないとこのカードではなかったという、いや達成者がいなかったということを考えるとですね、やっぱこの伝統の一戦、またその甲子園というのは独特な雰囲気がありますし、まあ私が現役の時行っても甲子園というのはやっぱり独特な雰囲気があったし、阪神ファンのその圧力っていうのはすごく感じながらプレーしたのをまあ覚えてるんですね。でましてやその阪神巨人戦の甲子園のあの観衆の中で、あのプレッシャーをかけられた中でやった戸郷の精神力っていうのはやっぱ並大抵のものではないなっていうね、まあそんな感じがしました。やっぱこう、まあ、ジャイアンツを支えるエースというね、まあ昨年ぐらいからもうエースというふうに言われてるけども、まあ立派になんかこう改めて証明したというような、まあ、投球を見ましたよ。で、彼も言ってました、まあ、ヒーローインタビューの中で、まあ、交流戦入る前の伝統の一戦、やっぱ絶対頭取らなきゃいけないという、やっぱこう一つ一つ責任を感じながらやっぱマウンドに上がっていて、その記録ともなんか戦いながら、やっぱ立派だなっていうふうにもう本当に思わされる、記録です。それと受けてた岸田やっぱ冷静だったですね。今日は打つ方はもう全くダメだったんですけど、なんて言うんでしょうね、戸郷の一番いいところをどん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 引き出していったという、まあそういう配球もそうですし、やっぱり軸になるボール、
入り玉、そういうことも非常に考えられてたなという、場面場面で本当に考えてたなっていうようなことも感じましたし、やっぱりノーヒットノーランっていうのは、まあ、ピッチャーだけの記録でもない、まあもちろんチームのまたチームメイトの記録でもあるんですけども、やっぱもう中心になるのはバッテリー、その中でやっぱキャッチャーっていうのはすごく重大なポジションで、まあ、岸田がよく本当に務めたなっていうことと、やっぱその期待に応えられるだけの戸郷の状態の良さが、まあ、あったということ、それと戸郷のこの前の投球も見ましたけども、そっからの反省がなんかこうすごく生きてるんですね。まあこの前は慎重になりすぎてて自分の投球ができなかった、今日はもう大胆にそれも最新になんか投げた戸郷の姿っていうのはすごく大人に見えましたし、で最後の9回にも153キロぐらいまで、球速を保ってましたけども、やっぱこのスタミナと精神的な強さ、まあそういうものが合わさって、ノーヒットノーラン達成をしたように思います。伝統の一戦でこのやるっていう、やっぱ東郷の精神力の強さ、気持ちの良さ、まあ今日は本当に嬉しかったんじゃないかなっていうような気はします。まあ、それと戸郷のヒーローインタビューを受けてた後ろにですね、阪神ファンの方たちがまだ残ってそれを聞いてらっしゃったんですけども、拍手されてましたね。まあ敵で負けて悔しいということもあるんでしょうけども、まあだけどもやっぱその記録に対して、名誉に対して、まあ素直に拍手を送られてたファンの方っていうのはなんかすごく素敵に思いました。また明日も伝統に一戦、ありますけども、まあ、素晴らしいゲームを見せてほしいと思います。戸郷投手、改めておめでとうございます。